世界の端っこまで消えることなく届いたりしたらいいのにな。そしたらね、二人でどんな言葉を花と消えることない約束を二人でせーので言おう。言葉の目をも見れなくなったのは一体いつからだろうか、何故だろうか。ああ、雨の止むまさにその切れ目と虹の出発点終点とこの命果てる場所に